この子も女の子かな。何自分が終わったらもう寄ってくるな。あかんよ、ほら落ちるよ。この子は足の爪が伸びてるからトイレの砂挟んでるじゃん。いいよ、はい、遊んどいで。あ、この子、黒い子だけ男の子っぽいね。自分の番が終わったらもう遊びに来るんだね。ああ、ダメだよ。この子が一番ちっちゃいけど一番元気かも。落ち着けないね、ほんとあんたたち。爪切りだよ、今日は。爪切らないとダメだからね。この子だけ男の子。多分。何してんの、あんたたち。もうちっちゃいな、ほんと。だからね、爪切るの今日は。一体噛まないで、噛まないで。ほら。すぐ逃げようとする。あー、ダメだってば、ほら。あと伸びてるからだいぶ。あ、でもあんまり伸びてないね。足の爪も大丈夫だね。
挟まってるから。こんな狭いテーブルでもこの子たちにすごいいい遊び場になってます。噛まないで、ほら。ちょっとこの黒猫ちゃんは噛み癖があるかな。ほんと元気だね、あんたたちね。多分この子だけがオスやと思うんですけど、男の子やと思うんですけど、一番元気ですね。本当にやんちゃくれで。この子が鍵猫ちゃんです。かわいいね、ちっちゃいね。この手のひらサイズ。多分まだこうやって全然乗るぐらいの。というわけで今日は以上になります。ありがとうございました。